誰かを愛することなんてできるわけなくて、だけど誰かに愛されたくて、やればできるかもしれない。やらないと絶対にできない。大間柊は臆病な人。私と君、神様私に触れてキスをしてもっとめちゃくちゃにしたっていいんだよ。いつか誰もが死んじゃって忘れられてくなら、今確かなものだけを信じるわ。聞いてシュ、神様、もう自分を嫌いにならないで。シュウと一緒にいてたくさんの気持ちをもらったよ。全部シュウのおかげ。みんながシュウのことを嘘つきって言っても、自分のことを嫌いになっても、私はシュウの味方だから。あなたの手で抱きしめ怖がらないで、もう大丈夫、私なら。その手が汚れてしまったとしても、愛してほしい。私のことし